のおじさんは神田の生まれでちゃきちゃきえどこお祭り騒ぎが大好きでねじり鉢巻き揃いの浴衣雨が降ろうが光が降ろうが朝から晩までおみこしかついでわっしょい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 。はい、道開けてください。盛り上がりながら道開けて。お願いします。後ろにステージの後ろに回って360度構えてください。移動してください。お願いします。もやもやするなんかもやるみたいなのが見終わった後にあればいいなということは考えましたね。あれ街ではどうしてこういうふうに多様な人たちとあんまり会わないんだろうとかね。マゼコゼ号プレゼンツマゼコゼアイランドツアーへのフライトにようこそ。何外れて人が呼んでる障害者の靴です。バカにしてるカモにしてるあいつは頭がイカれてる。 My name is Gomez 人間じゃねえ孤独の世界からいつも見てる笑って怒って人に紛れてまだ26年やっぱりみんなそれぞれ楽しいものを持ってたり痛みを持っているので本当にみんな違うと思っています。でもそうやって乗り越えてきた人傷ついてきた人っていうのはみんなかっこいいんですよね。自分が何をすべきか何を全うしようとしているかっていうのがなんか明確だったのでなんかかっこいい人しかいないんですよね。アートには障害はないです。マイノリティということは希少価値ということなんですよ。なんかもうそ一品物のなんか美術館に飾ってあるみたいなことになるんですよ。現品限り高いの高いね。共生社会とかっていう言葉だけ捉えていくととても固く考えてしまうところがあるんですけど、一番大事にしたいのはやっぱりこう遊び心というか一緒に遊ぶっていうことがきっと共生っていうのは実現しているはずなので一緒に遊ぼうというつもりでやらせていただきました。
根底には必ず人間がいるなというか、その伐採も CG っていうすごく特殊なものなんですけど、やっぱりそれらを作ってる人も操作する人もこのカメラ、マイクとかカメラとか全部やっぱり人が動かしてる。じゃあ私たちもこの人というものでどれだけその人に影響を与えられるのか、人の心に響くのか、動かすことができるのかっていうのをやっぱりやりたかった。例えば心が踊ってると、例えばこう靴を動作するもの、それは踊りと捉えられるし、皆さんの日常生活の中の魅力を引き出したい、そういうものもダンスになるんだよっていうことを伝えたいっていうのが魅力なのかもしれないですね。本当にじゃんけんすらもダンスだと思うんですよ。じゃんけんポン、ドゥンドゥン。東北6県から送っていただいた型染めとか絞り染めとか、それを使ってるんですよね。ところどころ体の中入ってます。近づきたかったんですよね、東北に。なんかみんなが好きなもの見て、あーって分かって喜んでくれるものをとにかく提供したいと思って作りました。私たちのかけがえのない日常、10年経った今、自然の脅威と人々の温かさを知る、普通に暮らせる幸せを一生忘れない、岩手県立高田高校。感謝の思いをモッコと一緒に東京の方まで運んでもらえたらいいなって思います。の奥の人々の祈りと願いを乗せて、一歩一歩少しずつ、一歩一歩歩く歩く歩く、もっこは歩く、のしのしのし、足取りも軽く、世界中の人々のエールとラブを集めて、今日もまた一歩。よく復興五輪っていうと、復興が終わりました、成し遂げました五輪っていうふうに勘違いする人も
多くいるんですけど、決してそうじゃなくて、復興はまだまだ道半ばです。五輪であってまだまだ辛い人もたくさんいて、もう大丈夫っていう人もたくさんいて、それも合わせてですね。天下太平でありますように、五穀豊穣でありますように、万民息災でありますように、こういう祈りを込めて馬の上から汽車をしてるんですね。